ございます。2020年2月27日100人一首をします。今はただ思えたいなんとばかりを一つでなあれ言うよしもがな。我が伊保は都の辰巳しかぞ住む幼児山と人は言うなり。ちはやぶる髪をも聞かず立ちたがはからくれない水くくるとは。嵐吹く耳の野山のもみじ場は辰田の川の錦なりけり。吹くからに秋の草木のしおるでば無部山風を嵐と遊覧。嘆けとて月や物を思わせる箱違うなる我が波だかな。これやこの行くも帰るも変えては知るも知らぬも大阪の席。秋風にたなびく者絶え間より漏れいず月の影のさやけさ。世の中よ道こそなけれ思いる山の奥にもしかぞなくなる。秋の田の仮穂の絵穂のとまをあらみ我が衣で熱いぬえつつ。つくばねの峰より落ちる皆の川恋とつもりて淵となにぬる。あわれとも言うべき人は思うえで身のいたずらになにぬべきかな。君がため押しからざりし命さえ長くもがなと思いけるかな。君がため春なのに入れてわからつむ我が衣に雪は降りつつ。風を痛み岩をつなみの己のみ砕けともの思う頃かな。雨つ風雲の通うち吹きとじよ乙女の姿しばしとのめん。かささぎの渡せる橋に置くしものしどきを見ればよぞ吹きにける。もろともにやわれと思う山桜花よりほかに知る人もなし。ホトトギス泣きつう肩を眺むればただ有明の月ぞ残れる。寂しさに宿を立ち入れて眺むればいつこも同じ秋の夕暮れ。